はい、皆さんこんにちは。サッカーキャットしてございます。日曜日ね、1月10日の日曜日になりました。もうすぐ3時ですね。株式市場も開いてませんのでね、まったりとしています。日もさしてきましたね。気持ちいいわ。ビールもビール系飲料もいただきましてね。さて、読んでました、これを。お昼に週刊ポストでございましてですね、週刊ポストって書いてある。あれですね、時々ね、小学館さんなんですけども、電話かかってきてですね、コメントをね、出してるんですけども、そうするとですね、送ってくださるわけですね、掲載書ですね。で、ええやんってこんなの送ってもらったらですね、一生懸命読むわけですよ、私は。で、私がどこにコメントしたかというと、何やったかな、株長者ですね、令和のネオ株長者150人の素顔とかいうところに一部私のコメントが載ってるんですね。金持ちって社長はどこに住むかっていう話、それはいいんですけど、今回ね、やっぱりね、一番気を引いたのはね、これですね、これ地震予測というやつでございます。 AI 地震予測って、これがなんとね、ここがね、袋閉じになってるの、これが。おい、あのね、今までグラビアのね、袋閉じっていうのはね、それは分かり、あれは、まあ、ありましたよ。で、僕、大体この週刊誌もらったらというか、送っていただいたら、人にあげるんですよ。あげるんですけど、袋閉じってほぼ開けたことない。だって、そんなグラビア、この年になってね、そのグラビアなんか見とないもん。見とないっていうか、見たいと思わないですね。あれば見るかも分かりませんけど、もうシャシャシャっともう飛ばしますね。ここにいっぱい載ってますけどね、この女性の、美しい女性の、なんかそれなりの写真がいっぱい載ってますけど、まあ、飛ばしますね。でもこれはね、開けました。開けました。で、有料会員にしか見られない特別情報は黒土地の中って。いや、これは川が見られへんというやつですよ。だからこれネットには載ってないと思うんですけど。でね、チラッとなってると、どこが危ないんかということをですね、MEGA 地震予測でさらなる進化を遂げたと。このね、国土地理院が全国1300箇所に配備する電子基準点の過去1年分のデータを人工知能にインプットし、直近1週間の地表の動きと比較させることで、大地震発生の予兆を察知するダイナミック AI 地震予測を実用化したのだと。これね、たびたびね、いろんなね、僕の関係するというか、コメント出したりなんかして、日刊誌っていうか、夕刊富士とかですね、日刊現代とか、夕刊富士はもう8年ぐらい、あれですよ、連載してるでしょ、毎週毎週読むでしょ。日刊現代も時々コメント出すんで送ってくれるんですけど、あそこにも地震予測があって、で、この、あれ、ポストにもあって、現代にもあって、やっぱり地震予測っていうのは、あれ、キラーコンテンツなんですね。で、あれ、ここやとかで、当たったとかで言うてるのがありますけど、これ、ちらっと見せます。あれです。こんな感じ。おいでね、どこが危ないねって書いてあるんですけど、危険度1位はね、1位と2位はね、あれなんですよ、北海道なんですよ。北海道。地震、震度5以上の揺れや津波に要警戒とかで書いてあるね、北海道、南西部と青森県。まあ理由はよう知りませんけども、いや、書いてある、読んだら分かるんですけど、大体地震予測って当たった試しがないやん。ほぼ当たってないでしょ。熊本の地震も誰も予想しないし、もちろん東日本誰も予想しないし、阪神淡路なんて、あんなところに淡路島に地震が来るなんて、全然誰も言うてへん。いや、僕あれ若い時に、神戸に住んでたんで、よく淡路島行きましたよ。行きましたけど、そんな言うてる人一人もいませんでしたよ。でもその後、5、6年後に来てましたからね、もうすでにね。5、6年後ちゃう、10年後ぐらいか。まあ、それはいいんですけど。でね、首都圏僕らのとこどうやねんって言うたらですね、これがですね、危険度1位から5位まで出てるんですけども、その中に入ってない。入ってなくてですね、村井教授の警告。首都圏は引き続き要警戒。AI の危険度は上位ではないが、12月18日に伊豆諸島で震度5弱の地震が発生。そうや、そうなったような気がしますね。
伊豆諸島や房総半島で歪みが溜まっており、引き続き警戒が必要ですか、小村井教授と書いてある。今しかしね、地震予測をね、袋閉じにするっていう、もうよほどね、これね、ジジババしか神で買ってないでしょ、こんなもん、ほんまに。いや、あれでしょ、こんなが多いね。あ、これ袋閉じですよ、これ袋閉じ。ここ袋閉じですけどね、ここ袋閉じですけど、こんな絶対開けへんわ、と。まあ、ええわ。はい、ということでございましてですね、一番危ないのは、さっき申し上げた通りのところでございます。警戒してくださいね、北の方々。というお話でございました。はい、皆さんどうもありがとうございます。